アップスパイクとベースランニング、キャッチボール、コーナー連携、フライ練習、U2 で、ランチに。じゃあからしっかり動いていきましょう。じゃあからゴー。はい、オッケー。ラスト2本いきましょう。横を向いて構えてここまでダッシュ。はい、スタートしっかり。はい。はい。はい。Okay.